上の階のものだが、どうしたんだ。じゃあ上に住んだろ。他人の問題に干渉するな。メンデス、やめて。近所の人よ。何かできることは。そうね、バリーを知ってる。まあな、何度か話したことはある。署にいた頃の仲間なの。少し前に退職したけど、最近友達を亡くしてバカなことをするんじゃないかと心配なの。大丈夫だペトロは。バリーは芯が強い。ただちょっとばかり臆病ってだけだ。メンデス、少し様子を見てくれない。覚えてるよ。何の用だ。ただ話がしたいだけだ。分かってる。話し相手が必要なんだろう。時計の針は戻せないが、隣に座って話を聞くことはできる。辛いのはあんた一人じゃない。おい、ちょっと待て。大した知り合いでもないのに、どうして俺の問題について話さなきゃならないんだ。そもそも俺の事情をどこで知った。ストーカーか、それとも誰かに頼まれたのか。なかなか鋭いな。あんたの友達から様子を見てほしいって頼まれた。車の趣味がいいとは言えないが、あいつはいいやつだからってな。なるほど。また論破されたくてやってきたのか。あんた、人の元気づけ方を分かってるな。あの二人もいい人選するじゃないか。ほら、入ってくれ。なら話をしようじゃないか。俺も身近な人を亡くしてな。親友だった。もう？アンドリューのことか。わかったぞ。あいつらから聞いたんだな。大親友だった。ガキの頃から知っててな。心置きなく何でも話せる唯一の相手だったんだ。NCPD の環境は相変わらずみたいだな。前に一度目の前でメイルストロームが子供を殺したことがあった。遊びでな。何もできなかった。やつには企業の後ろ盾があったんだ。よくある話だ。所長が匿名の寄付金という名の賄賂をもらって、あとはどうなったと思う。あの子は自殺したことになったんだ。やりきれないな。あの時俺の中で何かが死んだんだ。仕事を続ける気になれず、その数ヶ月後にアンドリューが死んで全てが崩れ落ちたんだ。他に腹を割って話せる相手はいなかったのか。ペトロワとメンデスは。ペトロワはいい子だが、この手のことは苦手だ。メンデスは話にならない。やつは警官はタフであるべきだと思ってる。子供が殺されるのを見て耐えられないのは弱虫な遺伝子のせいだとよ。友達のことは話したんだろう。それだって相当迷ったんだ。だから全部は話してない。その方がいい。アンドリューが亡くなった経緯は。経緯って、普通に老衰だよ。俺のばあちゃんといくつも変わらないんだ。不思議はない。老衰？ナイトシティで記念碑を建ててもいいくらい珍しい話だな。祭壇に骨壺を置いとくだけで十分だ。アンドリューは友達じゃなくおじいさん的な存在だったのか。そこまでは言わないな。そうだな、過去を顧みる鏡だったとでも言うか。あいつは俺のばあちゃんのことを思い出させてくれた。全てがちゃんとしてた時代をさ。アンドリューはああいう時代の最後の生き証人だったんだ。メンデスは何も分かってない。誰にでも限界はある。あいつの場合はあんたと違ってまだそこに達してないだけだ。でも奴が正しい可能性もある。ひょっとしたら俺は生まれつきの弱虫なのかもしれない。その友人はあんたが悲しんでくれてきっと喜んでるよ。そうかもな。話せてよかったよ、B。俺、少し時間をかけて考えてみる。わかった。元気でな。バリーのことは放っておけない。
亀が唯一の生きる理由だったんだとしたら、やっと分かってきたか。友達に知らせよう。手遅れじゃないといいが。分かるだろう。奈落の底をずっと見つめてるとそのうち飲み込まれちまうんだよ。奴のこれまでの人生を考えりゃ、奈落に一歩踏み込むくらい大したことないさ。バリーは人を信じられなくなってる。あんたたちより亀と話すことを選んだくらいにな。冗談のつもりか？いや、残念ながら本当の話だ。バリーは警官として苦しんでたのに、それを茶化されたから殻に閉じこもっちまったんだよ。そしてあんたら以外にはおばあさんのことを思い出させてくれる親友の亀しかいなかった。それも死んじまったけどな。嘘だろ、そんなくだらない話信じられるか。証拠が欲しかったら納骨堂にあるから見に行けばいい。どうして彼は私たちに嘘を？その亀のこと普通の人間みたいに話してたのよ。真実を話したらメンデスがどんな反応したと思う？バリーのやつ、大げさに騒ぎ立ててるだけだと思ってたが、こりゃ話をしに行かないといけないな。そうね、手を貸してくれてありがとう。これをどうぞ。おい、バリー、話くらいしないか。ペトロワから最後の事件は辛い仕事だったって聞いた。所長に口止めされたんだろ？俺だって似た経験をしたよ。子供殺しだ。ペトロケムのやつだったから全く手を出せなかった。今でも覚えてるよ、あの子のシャツを。緑色に変な黄色の猫が描かれてた。はい。